この動画は終始すっぴんのため大変大変お見苦しい姿でお届けします。ぜひ温かい目で見守っていただけると幸いです。一つ思ったことがね、今日朝あって、炭水化物を抜くと頑張ります。回らないってば。結果発表。はい、5日目の朝でございます。また今日も今回旦那がしっかりと野菜スープ作ってくれました。今日はね、旦那密着っていう日でもあるので、まあ、ちょっとね、私が生理なのでちょっと旦那に甘える日でもあるので、あ、洗濯物私回しましたので今日はね、少しゆっくりしながらやれることをやっていきたいなと思っております。でね、体重もね、徐々に落ちてきているので、このままね、あと折り返しですね、続けていきたいと思います。そう、少し言うの忘れてた。はい、脂肪燃焼ジュースもね、作ってもらいました。今日は旦那はどういうパフォーマンスをこれから見せてくれるのか楽しみですね。パフォーマンスって何だよ。私はちょっとゆっくりさせてもらいたいなと思います。はい、はい、じゃあ5日目の1回目です。やっていきたいと思います。おいともやるの。お疲れ様です。はい、5日目の昼ご飯でございます。すごい豪華で、こちらのトマトに作ってくれました。そしてこの朝のね、野菜スープと、あとサラダ、そしてお刺身という感じでね、ご飯がもう食べたくなるようなメニューでございますが、ご飯は抜いて食べたいと思います。お刺身食べたかったのよ。いただきます。あっという間にする。おいしい。これ食べていって嬉しいな。米食いたい。もう食べたい。スーパー行ったらもうやっぱ炭水化物とかめちゃくちゃ多くて、これも食いたいこれも食いたいって思うと全部炭水化物。頑張ろう。あとちょっと。はい、5日目でございますが、2回目のエクササイズやりたいと思います。ちょっとね、良くなってきたからダンスやります。難しい。エクササイズ代わりにプロテインバーを食べます。今日はチョコチップ味を食べます。これね、結構ね、半分で十分なんで半分にしました。いいとは真似食べられないの。いいとはさっきなんか美味しそうなおせんべい食べてたじゃん。いいとはおせんべい食べたの。カリシウム線を食べましたね。5日目の夜ご飯でございます。いつものね、このお野菜のスープに、さらに旦那が生姜焼きを作ってくれました。ありがたいですね。まあこれでね、ご飯食べたいと思うところだけど、ご飯は我慢して、イータンとトークはね、パパが作ってくれたチャーハンを横で食べているんだけど、ママは我慢します。いただきます。じゃあお肉いただこうかな。うん、めっちゃ美味しいです。キャベツをご飯だと思って食べるわ。6日目の朝でございます。おはようございます。今日もね、こちらの野菜スープと、あとまた脂肪燃焼ジュースもあります。朝1日分作るって感じだよね。でも夜になるとなくなっちゃうので、もう本当に朝わーっと作って、昼夜はもうそれを温めてっていう感じでやっております。体重も測ってきました。結構落ちているすごいびっくりした。炭水化物ね、抜いてるだけなので、あと、ね、糖分とかも抑えつつって感じの、あとお菓子は食べてないですこれ多分ずっと続けてたらいいんだろうけど、まあ、お菓子食べたいよね。また今日も野菜スープいただきます。なんか美味しいんだよね。あったかいしさ、冬だからさ、なんかこれだけでもまあ十分温まります。じゃあ今日も頑張ります。体調だいぶ良くなったよ。6日目、1回目のエクササイズやっていきたいと思います。昨日1回しかできなかったからね、体復活させてやっていきます。6日目のお昼ご飯です。
朝作った野菜スープとレタスに麻婆をかけて麻婆レタスを食べようと思います。味付けをまたしようと思って、今回はスープにこの柚子胡椒をねちょっと足そうかなと思います。これ美味しいよ絶対。よいしょ、炭水化物抜いてるからなのか、すっごいお腹の減りが早いです。頑張ります。6日目2回目のエクササイズいきます。ちょっと待って、ごめん、恥ずかしいぐらいの揚げパンしてたんだけど。はい、もう一回いきます。はい、ディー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 。じゃあそれ持ちながらやるの超きついけど楽しく痩せたって。じゃあ3日目の夜ご飯です。いただきます。野菜スープ、そしてあの冷やしトマトとこちらプルコギを作りました。ご飯食べたくなるけどご飯食べずにいただこうと思います。じゃあ取り分けます。もうね、まあラストスパートになってきました。でもね、炭水化物抜きね、すごくね、まあ食べたいなって思うことあるんだけど、まあ炭水化物を意識的に抜いてるだけで結構痩せてきたなっていうのがちょっと実感があるので、たまにこういうのを意識的に続けるというか減らすとかやってみようかなっていう感じがしてます。どうですか旦那の方は。体脂肪率と皮下脂肪率が落ちてきてるから効果あるなって感じ、うんね、運動してないのに俺はほぼ。そうだね、私がやってるのと隣で見てるだ けたまに一緒にやってるけどね、ほぼしてない。でもうん、やっぱ効果出てきてんじゃないかなって思う。旦那はね太らない体質なんですよ。そんな感じでございます。でもね、お米は研ぐんですよ。炊きたてのご飯の匂いは嗅ぐんですよ。嗅ぐんですよまあでもかなりいい結果出てきてるので、明日はラストなので頑張りたいと思います。バイバーイ。7日目の朝でございます。こんな生活も今日でまあラスト、明日の朝にね体重測定をして終わりにしたいなと思っております。昼から始めたからね、野菜スープを作って、もうほんとずっと野菜スープしか食べてないからすごいね、お腹はすく方です。だし巻き卵とこちらのいつもの脂肪燃焼ジュースでございます。一つ思ったことがね今日朝あって、炭水化物を抜くと食費が上がるなと思いました。結構ねやっぱ炭水化物はねちょっと安いんだなって思った。野菜が高いなって、高級な食事になるなっていう、割にお腹にはたまらないみたいなことが起きてるなっていうのが印象的です。じゃあ今日もね頑張っていきたいと思います。いただきます。この1週間で卵を取るの次久しぶりな気がする。卵いただきます。こちらのコストコのプロテインバーなんですけれども、これねそのまま食べるとね結構最後まで食べきるの大変なんですよ。あのぬちょっとした感じがして美味しいんだけど、こう最後まで食べると大変だなって思う時があったので調べたら、これ焼くと美味しいらしいんですよ。でちょっとね焼いてみました。熱々、いただきます。めっちゃ美味しくなる。中はやっぱちょっとこうまだぬちょっとした感じはあるけど、こう外がカリカリになってカントリーマームっぽくなって美味しいです。これは発見ですね。ぜひ皆さん真似してみてください。7日目1回目のエクササイズいきます。最終日頑張ります。あー、これしんどい。一番7日目の昼ご飯です。お野菜のスープと、昼はねハンバーグとブロッコリーを作りました。これだったらいいんじゃないっていう感じだよね。野菜スープね、また味チェンでこの味ポンをつけて食べようかなと思います。エクササイズをする時間をね取るのがねすごく正直大変で、やっぱいろんなことやってる中で取らなきゃいけないから、あと終わった後もすごい疲れるし取り忘れたりとかもするしではいただきます。ハンバーグ食べるの嬉しいな。ちょっとつなぎ入ってるかもね、うん、まあそのちょっとは許してください。うん、ご飯の時間が幸せです。あとちょっと頑張ります。7日目2回目いきたいと思います。あ、これしんどかった。はい、もう一回行こう。今日はね、一応最終日になるので3回やります。頑張ります。
さあ、頑張るぞ。7日目の夜ご飯です。またね、もう毎食登場してます。野菜スープと、あとね、キムチと吉野家のライズアップ牛エビカド丼っていうのをね、エビカド丼なんつった、ライズアップ牛エビアボカド丼でございます。あ、丼じゃないや、なんて言えばいいの、ライズアップ牛エビアボカドでございます。やっと言えた。ご飯が入ってんじゃなくて、下がサラダになってるような感じですね。ちょっとこれ食べてみたかったので、ちょうど炭水化物抜きでね、食べれます。これが最後の晩餐か。死ぬわけじゃないから。ここまで見てくださった皆様、本当にありがとうございます。終始すっぴんでございましたが、すいませんでした。お見苦しいお顔が多々あったかと思いますが、見てくださりありがとうございます。それでは、いただきます。具がね、こんな感じです。牛と、あとエビ、アボカド、あとチキンも入ってるね、うん、豆は入ってる、あとブロッコリーとか、あとサラダ、下はキャベツとか人参とか入ってます。あとね、半熟卵も入ってました。入れます。おお、美味しそう。うん、かなり美味しいです。いいね、これ美味しく炭水化物抜けるから、これはかなりいいんじゃないかなと思います。あんまないもんね、お店で。うん、あんまないよね、炭水化物抜きの、うん、抜きのってのあんまないから、ありがたい。ちょうど今の私にぴったり。ウーバーで頼むと1個860円とだっけ。お店で買うと200円引きぐらいだから。ああ、そうだよね。こんな感じでね、寝て明日体重測定をして終わりです。それではまた明日。あ、いいたん、バイバーイ。うん、ありがとう。あ、バイバーイ。最終日の朝でございます。おはようございます。まあね、昼から始めたので、今日の朝で、もうここで終わりなんですけれども、一週間頑張った、本当に。お疲れ様でした。とにかく頑張った自分に拍手しよう。また朝、野菜スープと脂肪燃焼ジュースでございます。柚子胡椒を食べようと思ってます。食べる前に結果発表、分かったか、言わせてよ。結果発表。そういう顔してたかも。おお、来たんじゃない、これ。体重はなんと 1.3 キロ痩せました。体脂肪率がなんと 2.6% 落ちました。これが一番すごいことじゃない。皮下脂肪は2% 落ちました。結果は出てますね。前回3日間ファスティングした時は3キロ落ちたんですけれども、今回は1週間で 1.3 キロなんですが、体脂肪が落ちたりとか、ちゃんと食べてるのに痩せれたっていうのがすごい大きいなと思ったので、かなり私に合っているのかもしれないなと思いました。ちゃんと食べれてるからさ、青汁の時結構大変だったから、本当に前後のね、準備食とか回復食とかもあったし大変だったんですけど、今回主食を抜くことで食事は基本的に満腹感が得られるまで食べれていたので、食べてて痩せれたっていうのは私の中ですごく大きいなと思いました。あとはね、マリナさんのエクササイズがね、やっぱ効いたのかなと思います。今回ね、1週間という企画でやったんですけれども、このままね、ちょっとこうエクササイズなんです続けようかなと思います。炭水化物はちょっと食べちゃうかもしれないな。まあでもかなりいい結果が出たので大満足でございます。で、体重は 1.1 キロ、体脂肪率は 2%、 皮下脂肪は 1.9% 落ちました。すごい、ほぼ同じぐらいじゃん。じゃあそうだね、2%、うん、ぐらい落ちたね、1週間で。あれ、あんまりエクササイズやられてない、やられてないから、もしかしたら皮下脂肪がそんなに落ちなかった、まあ、よりじゃん、やったらもっと落ちるかもね。いやでもすごい、やっぱ一緒にやってたからかもしれないけど、同じぐらいの数値落ちていて、やっぱ食事って大事だねっていう話をすごいしたよね。ただやっぱり食費が上がるっていうのがもう一番感じたことです。ご飯が安いんだなって思うよね。まあでも今日からビザハンバーガー解禁ということで、一旦解禁にするんですけど、エクササイズは私はやり続けたいって思ってる。毎日オドカツだから、あれこそ。まあダンスとまたちょっと違うんだ。
かなりね充実した1週間となりました。まあね、皆さんもね、あの自粛生活でもしよかったらぜひ真似して参考にしてみてください。それではこの動画をぜひグッドボタン、チャンネル登録お願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。またね。